明けかけのブサイクなネイル、死んだ魚の鱗みたいに無残に光る。君のため自分を作ろうのに疲れてしまったんだ。それなのに君が望む答えを今日も探してる。なぜまた私さまよい気づけば終わりも見えずに、いつの間に氷も